そっちの都合をこっちに押し付けてくるなよ。これでどうだ。直撃だと。この位置もらったぞ。そっちのやり方は読めてるんだよ。さすがね。このゴッドガンダムをただのガンダムと思うな。そこだ。このまま押されるわけには。切る。遠慮はいらん。本気で来い。が突破口を開く。束ならやれる。勝負。どうしてこんなことになった。オーラバトラーの危険さがまだわからないのか。
うかつなんだよ。しまった、脱出を。オーラバトラーの力見せてやるぞ。落ちろ。ダメージコントロールはお任せくださいませ。目標が離脱します。追撃を。攻撃目標捕捉。では張り切っていきましょうか。これがエアデントの力。もらった。もらうはずが。誰であろうと容赦はしない。弱き者に価値はない。邪魔だ。心が折れたらそこで負ける。邪魔なのはあいつか。セイバーを抜いて。いいだろう。ならば私も本気で戦おう。どうやら私にふさわしい相手のようだ。弱き者に価値はない。邪魔だ。見逃してはくれないか。戦いを広げるオーラ力はうかつなんだよ。もらった。調子に乗るのもここまでだ。なんだこの身を焼く苛立ちは。退屈させてくれるなよ。もらったぞ。当たるか。さすが。この感じ手強い相手と見た。俺のオーラ力で。忘れるぞこの屈辱。